今はですね、なかなかちょっと普通に農業っていうと若干外れてるかもしれないんですけれども、主に有機栽培ですね、オーガニックと言われるような領域 の、 生産ないし流通全般に関わる皆さんの課題を解決するのをお手伝いするような仕事を、メインにやっているというようなことになるかと思います。具体的にはだからその特に有機農業ってその通常 の、 系統流通と言われるんですけど、農協さん市場って流れるようなところって割とマニュアルもきちっとあって比較的できるんですけど、有機農業ってかなりもう個別の状況それぞれバラバラなもので、技術の教え方とかも全く違うんですよね。だからその辺の技術指導に関わることであったり、ここ最近非常に農業の世界ってデジタル化っていうことがもうそこら中で言われてると思うんですけれども、システムとかって言っちゃうと結構ごっついすごく完成したプロダクトみたいなのをイメージしちゃうんですけど、やっぱ農業の世界ってまだちょっと前までみんな手書きの伝票で写しをこう納品書につけてというそういうことをやってたのを、一つ一つちゃんとエクセルというんじゃなくてデータベースですね、生産者がここでピッピッてスマホで打ったらそのまま取引先のところのデータの中に入って、それが決済の時も全部データが溜まってできるとか、細かいところを一つずつ情報共有できるようにしていくと、そんなことをやってると思っていただければと思いますね。あんまりもうできたプロダクトとしてのなんかこういうアプリを売るとかいうのではなくて、現場レベルで実際必要やろうっていうのを、いわゆるちょっと東京のシステム屋さんなんかなかなかその辺のリアリティがわからないので、そこをきちんと話をつないでロジックを整理してなんか業務フローを書いてとか、そういう部分を担っているような感じですかね。当事者当事者がちゃんとそれぞれが持ってる一番大事な情報ですよね、これを共有できるような形を作るっていうのが、いわゆるスマート農業だと思っていて、でこれをやらないともうそこら中でみんなでフードロスとかの話出る時もありますけど、どっかスーパーでは捨ててるわ、畑ではもうなんかキャベツまた売れんかったわ、ダーみたいなトラクターで空いてたりとか、結局肥料も突っ込んでるわけですしね。だからそういうことを、社会全体で、よくフードバリューチェーンとかいう言い方をしますけど、食の全体をきちっと考えようと思うと、その情報共有するために各部分部分の情報をちゃんと吸い上げる仕組みが必要ということで、それをスマートと呼んでるんだと思ってますけどね。今は地域の生産者さんから野菜を集めて、で今度はこう買ってくれるお客さんに向けて仕分けして出荷するっていうのが主な仕事です。で私はその中でどちらかというとその情報の整理整頓みたいなことをしているので、出荷作業とか集荷にも行くんですけど、どちらかというとこう皆さんとコミュニケーションを取って、で農家さんからは何が出ますよっていうのを聞くし、お客さんには来週はこんな野菜がありますよっていうのを整理して注文表として伝えるっていうようなことをしています。私自身が今はこの仕事ですけど、最初は本当に畑の人間としてここに来たんですね。食べるものを自分で作るので、一番変わったのは食べることが好きになったっていうところで、なんかそれまではそんなに美味しいとか食べるとかどうでもよかったんですけど、でもこの会社って有機栽培をしているので、いろんなものに育まれている感っていうのがあって、で自分の命とかもすごいこうつながってるなみたいな実感があったから、すごいこう食べることが好きになって、すごいいい仕事やなって思いました。地域のお客様に野菜をお届けしています。生産者の方が納品に来てくれた時や集荷に伺った時に顔を合わせて会話するのが楽しいです。自分の軸を持って生きてる人と関わるのが楽しいし、そんな空間にいるのが居心地が良かったっていう部分ですね。農業を始めようかと迷ってる皆さん、今の時代やっぱりインターネットとかスマホとかはもうずっと画面見たりして、なんかデジタルな世界になってきてるようなところもあると思いますけれども、農業っていうのはいつも必ず命を相手にする仕事です。でこれすごく面白くて、やはり相手が育っていって生まれて死んでいくみたいな、
このドラマに付き合いながらやっていくのが農業の世界だと思うので、あの仕事としてもちょっと他と一味違う、生きてるぜみたいな実感がある仕事だと思います。ぜひ三重県非常にレベルの高い生産者がたくさんいます。ぜひ皆さん一緒に農業をやっていきましょう。農業に着目しているのはものすごいセンスがいいと思います。可能性が本当に広い産業だと思います。だからなんかぜひ入ってきてもらって、あのやりたいことをのびのびやってほしいですし、多分いろんなこう才能が集まるとどんどん発展していく、日本の食を支える大事な仕事なので、あのいろんな人に思い切って飛び込んでもらえたら嬉しいです。